皆さんこんにちは。時刻は12時30分を回りました。引き続きウェザーニュースライブコーヒータイムをお送りいたします。担当は白井かりです。よろしくお願いします。久々にここに立った気がする。あれ前回立ったかな。ちょっと久々な気がしますね。こんにちは。さあ変わらずやっぱ雲が多い幕張ですね。なんかもわっとしてません？湿度は見ただけでは分かりませんが、でもなんか可視化できそうなくらいムシムシしてそうじゃないですか。太陽が確認できないですね。雨などはね降っていないんですけども、すっきりしない空になってきました。幕張周辺、あ、やっぱ土曜日だから人は多いね。みんな服装は何？半袖？お、日傘さしてる方いらっしゃいますね。でも日傘率がそんなに多くないぞ。3人目。ムシムシが過ぎますよね。なんかちょっと霞んでる感じしますもんね。ぼやっとしてて。この辺りスーパーがあるんですよね。え、東京の湿度が 68%？ いやードライかな。エアコン、冷房かな。悩むとこ。今ミッションでですね、エアコンつけてるっていうのを皆さんにお伺いしていて、昼間はつけてほしいですよ。むしろお願いしますっていう感じなんですけど、夜とかもうつけてるかっていうのを、このミッションを開こうと思った方はね、結構気にされてて、確かに夜ってみんなどうしてるっていうのもね、ぜひ参加していただきたいんですが、一応今のこの12時32分の時点では冷房をつけてるという方が西日本と東日本、東北も割合は多いのかな。でも緑色も東北多いですよ。半々ぐらいかもしれない、東北ですと。で、北海道は家にないんだよね。そうか、つけてないも多いですし、家にないって方も北海道の方多いんですよ。あ、そうそう、エアコンがねえんだって。そうですよね。そう、でも結構きつい暑さの時あるんじゃないですか、北海道の方も。今日はだいぶね、昨日に比べても気温下がってるので過ごしやすいかもしれないですけども、そうね、地域性って面白いですよね。関東にいてエアコンなかったらもうしんどくってね、夏乗り越えられないっていうのがあると思うんですけど。あ、そうか、ペットたちね、猫ちゃんとかワンちゃんとか、あとウサギさんも暑さとっても弱いので気をつけないといけないですね。そうね、人間だけじゃなくて動物たちも暑さに弱い、子もいますから気をつけなければいけないですね。温水出てくる冷水に変わるまで時間かかりますよね。あー、そういう時期だ。今のエアコン状況についてもミッションお伺いしています。ぜひ参加してみてください。さあ、まだね、暑さのピークはこれから迎えられるということなんですが、ちょっと皆さんのお洋服事情も気になるところ、そんな中私のお洋服を紹介してもいいですか。本日衣装協力いただきました、こちらの水色と白のストライプだよね、ストライプが爽やかなお衣装になっています。インデックスさんのワンピースです。どうでしょう、生地もね割と薄いので風がファッと入ると涼しく感じられます。気になった？本当ですか？前のリボンが可愛いですね。はい、そしてアクセサリーも、はい、今日はアクセサリーズブロッサムさんから、ブラッサムさんですね、失礼しました、アクセサリーズブラッサムさんのこちらはイヤリングになるかな。はい、
ご協力いただきました。私はシルバーですね、カラー診断をやったことがあるんですけど、ゴールドよりも絶対にシルバーって言われました。身につけるものはゴールドよりもシルバーがいいよっていう風に教えてもらったことがあります。なので今日は嬉しい組み合わせの色ですね。この色も大好きで、水色とか寒色系が好きなので、いやー嬉しいです。ありがとうございます。照明というものがねたくさんあるんです、ここにはね。光をこうパーンって当てることでお肌が綺麗に見えることがあります。キラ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 ありがとうございます。ちょっとねこんな感じで皆さんも爽やかルック、素材も意識しながらお過ごしいただくといいかもしれません。はい。